ちょっと、あんた。ママがあんたにお金を盗まれたって言ってるんだけど、警察に通報するから覚悟しなさい。義妹が私に向かって叫んだ。全く身に覚えのない話だった。それどころか、義実家に引っ越し同居が始まってから頻繁に物がなくなるようになっていた。通報するから、そう義妹が叫んだと同時に玄関のチャイムが鳴った。あまりにも早い警察の到着だった。警察を先に呼んでいたのは私の方だ。私の名前はしおり、30代既婚。仕事は得意の手芸を活かしてハンドメイド雑貨をネットで販売している。内気で繊細な私にはこの働き方はぴったり合っていて、ささやかながらも充実した毎日を送れていた。先月入籍した夫と新居のマンションを探していたら、義母から連絡があった。義母と義妹の住む一軒家には離れがあるので、そこに住まないかという話だった。ちなみに義父は離婚して遠方に住んでいて、私も会ったことがない。私は思いがけない申し出に迷った。義実家に住むとなると気を使う。夫は私の仕事に理解があるけど、義母には遊んでるだけだと思われて、家事全般押し付けられたら嫌だし、と否定的に考えていた。しかし、もししおりさんに子供ができたら、私も近くでお手伝いしたいの。と義母に言われ、確かにそれは助かるかも。私の実家は遠いし、夫は不規則な仕事だし、と心が揺らいだ。そこを義母はついてきて、ね、そうしましょう。決まりね。と強引に話は進められた。夫は大賛成で、そりゃいいじゃないか。しおりも仕事してるんだから、母さんに家事手伝ってもらうといいよ。と能天気に言っていた。でもお母さんも働いているし、と言いかけて、私は義妹の真由美の存在を思い出した。25歳の真由美は、兄である夫と年が離れているせいもあって、これまで義母にも夫にも存分に甘やかされて育ったらしく、甘ったれのわがまま娘という印象だった。仕事もせず家事手伝いと名乗って家にいるが、ろくに家事も手伝っていないだろうと想像される。実際、義実家に挨拶に行った時も、忙しく動いているのは義母で、義妹はずっとソファーに寝そべってスマホをいじっていた。義妹に家事を協力してもらうのは難しいだろう。結局、私は言葉を選んで、家事はできるだけお母さんや真由美さんに負担かけないようにするよ。と夫に伝えた。家事分担のことはともかく、義妹の近くで暮らすことを考えると気が重くなった。私は性格的にも義妹と合わないと感じていた。義妹は派手で化粧も濃く、肥満気味な体からいつも甘ったるい匂いがしてくる。ほとんど化粧もせず、ナチュラルな服装ばかりを好む私のことを見下していて、夫が私を結婚相手として紹介した時も、ハンドメイド雑貨を作っている人って聞いたから、すっごくおしゃれな人かと思ったけど、意外に地味なんだね。もっと本人がおしゃれな方が雑貨も人気出るんじゃない？と嫌味を言ってきた。そういうナチュラル服を好んで着る人って、私はあんまりお友達になりたくないタイプだわ。とニヤニヤしながら言ってきたこともある。どんな服装をしようがその人の自由でしょと言ってやればよかったと私は後になって思ったが、私がそういうことを言い返せないタイプだと分かって義妹も言っているのだろう。人を見て態度を変え、欲が深く平気で嘘をつく。
私は昔からそういうタイプの人に利用されやすいので、なるべく避けて通るようにしていた。それなのに、よりによってドンピシャのタイプが義妹になり、近くに住むなんて、心に暗雲が立ち込めたようだった。しかし、義実家の離れに住むと決めたのだから、多少のことは我慢してうまくやっていこう。私はなんとか自分を鼓舞した。そして引っ越し当日。ねえ、しおりちゃん。この段ボールは奥の部屋でいい？うん、ありがとう。警戒していた義妹だったが、意外にも引っ越しを積極的に手伝ってくれた。手際よく作業を進めてくれ、大いにはかどった。この軽い段ボール、服だよね。開封しておくね。ありがとう。本当に助かる。実は義妹はいい子なのではという気になっていた。ちょっと口が悪いだけで苦手なタイプだと決めつけるのは良くなかったな。この調子で仲良くやっていけるかも。私はそう思った。その時は。引っ越しからしばらく経ったある日、私が手作りしたお気に入りのワンピースが見当たらないことに気がついた。引っ越しに紛れてどこかに行ってしまったのか。素材から吟味してデザインもじっくり考えて時間をかけて作ったワンピースなんだけどな。そのうちどこかからひょっこり出てくるかな。とその時はあまり深く考えなかった。しかしそういうことがその後も頻繁に続くようになった。今度出品しようと思っていたハンドメイド雑貨がどこかに行ってしまった。出品して買い手がついたのに、発送しようとすると現物が見当たらない。仕事に関することになると信用問題なので、私は血眼になって探した。離れの中をくまなく探しても、夫に聞いても見当たらなかったので、気は進まなかったが、義妹に尋ねてみた。ちょっとごめんね。私のハンドメイド雑貨で見当たらないものがあるんだけど、どこかで見かけなかった？私がそう聞くと、義妹は血相を変えて怒り出した。はぁ？あんたの貧乏臭い雑貨なんて盗むわけないでしょ？盗んだなんて私は一言も言っていない。あまりの義妹の剣幕に、そう、知らないよね。他のところを探してみるね。そう言って引き下がった。もう一回作って発送するしかない。購入者の方をお待たせしてしまうことになるが、そう考えた私はそれ以上探すことを諦めて作業に集中することにした。ところが次の日から義母の様子が急変した。挨拶をしても無視され、洗濯機を使ってもいいですかと聞いたら、息子の分だけならいいわよ。と言われるように、これまで夫婦二人分洗っていたのに、私は仕方なく自分の洗濯物はコインランドリーに持って行った。他にも慣れなくてゴミ出しの日を間違えた時に、義母と義妹が聞こえよがしに夫に文句を言っているのが聞こえた。明らかに私が出したのだから、私に直接言ってくれたらいいのに。そうしたら素直に謝れるのに。私はもやもやした。そういうことが続き、私は気分が沈むことが多くなった。もともと私はストレスに弱く、体調も崩しやすい。悩んだ末、私は夫に相談した。夫が義母に話を聞いたところ、私が義妹のことを泥棒呼ばわりしたと憤慨していたらしい。夫が義母に、私がそんなことを言うはずがない、誤解ではないかと取りなしてくれたが、取り付く島がなかったと言っていた。これだから義実家に住むのは嫌だったのだ。せっかく注文してもらった雑貨も出品できなくなり、信用はガタ落ちになってしまったし、作業は増えるし、はっきり言って踏んだり蹴ったりだった。私はストレスで体重が落ちて生理も不順になり、
出かける気力もなくなり、週に1回通っていた不妊治療の病院への足も遠のくようになってしまっていた。これでは妊活もままならない。完全に悪循環だった。私は夫と顔を合わすたびに愚痴をこぼすようになっていた。優しい夫は不規則勤務の合間に私の愚痴に向き合ってくれた。そして思い出したようにこんな話をした。夫が言うには、義妹は小さい頃から手癖が悪かったという。よくお菓子の盗み食いをし、小学生の時もそれが原因で同級生とトラブルになったことがあったらしい。友達の家でキャラクターグッズをくすねたとか。夫は高校から寮に入って実家を離れていたため、その後どうなったのかは知らなかったらしいが、もしかすると大人になっても盗み癖が治っていなかったのかもしれないと言った。夫は深刻そうな表情だったが、私からするとたまったものではなかった。私は被害者以外の何者でもない。夫の話が本当なら、義母も当然、義妹の手癖のことは知っているはずだ。それなのに鼻から私を悪者にしている。私は心底うんざりした。そんなある日、部屋で雑貨作りをしていると、義妹が怒鳴り込んできた。ちょっとあんた、ママがあんたにお金を盗まれたって言ってるんだけど、人のことを泥棒呼ばわりしておいて、自分が泥棒だったんじゃない。ああ、怖。私も何か取られてるのかも。自分の部屋も調べておかないと。そう言って義妹はスマホを取り出すと、警察に通報するからね。と言ってコールボタンを押そうとした。が、その時。こんにちは。通報があったんですけど、ちょっとお話聞かせてもらえますか？玄関の方から声が聞こえた。義妹はきょとんとしている。私まだ電話かけてないけど。その時、義母が慌てて私たちを呼びに来た。ちょっと、今警察の人が来たんだけど、一体誰が通報なんかしたの？慌てる義母に私は冷静に言い放った。通報したのは私です。義母の後ろから警官2人がやってきた。私はスマホの中のある写真を見せたところ、警官2人は顔を見合わせてうなずき合った後言った。一緒に来てもらいますね。話は署で聞かせてもらいます。義母はその写真を見て、ショックのあまりその場に膝から崩れ落ちた。義妹は警官2人に挟まれてパトカーに乗り込んでいった。私はその日、パソコンを使って仕事関係者とビデオ通話をしていた。仕事関係者といっても、私と同じく在宅で仕事をしている友人で、平日の昼間によくそうやって情報交換をしている。引っ越してからはバタバタしていてご無沙汰だったので、久々の通話だった。友人とは長い付き合いで、私の繊細さもよく理解してくれていた。その日も友人が私の様子がおかしい、元気がないようだと心配してくれたのを皮切りに、思わず愚痴をこぼしていた。義実家に住むことになったが、最近義母や義妹と険悪なこと、引っ越してからよく物がなくなり、ネット販売も滞っていること、ストレスで妊活もうまくいってないこと。話を聞いた友人は、そっか、それは大変だね。しおりは言いたいことを言えないタイプだから、溜め込まないようにね。それと、物がよくなくなるって、もしかして。と言いかけたが、その時スマホに着信があった。取引先からの電話だった。私はちょっとごめんと言って席を外した。そして私の姿がビデオ通話の画面から消えた時、友人はあることに気づいた。
私のパソコンのインカメラからは、義実家のリビングが映っていた。そこに若い女の人影が見えた。若い女、もしかしてさっき聞いた義妹か？だとしたら、自分の家なのになぜあんなにキョロキョロ周りを見回しているんだろう。明らかに挙動不審な様子に、私から聞いた。引っ越してからよく物がなくなるという話を思い出し、友人は思わずスマホを構えた。キョロキョロ周りを見回している場面。リビングに置かれている誰かのカバンを探っている場面。カバンから取り出した何かを自分のポケットに押し込む場面。足早にその場を立ち去る場面。友人はパソコンの画面越しに素早くシャッターボタンを押した。カメラの撮影日時からその一連の行為が一瞬で終わったことが明らかだった。友人はその写真をすぐに私に転送してくれた。疑いが確信に変わった。私は通話を切った後、警察に電話をし、また雑貨作り作業に戻って警察の到着を待った。それが義妹が怒鳴り込んでくる10分前のことだった。義妹が連行されて1時間ほどすると、警官がやってきた。警官が言うには、義妹は取り調べで、義母のカバンからお金を盗んだことを白状したそうだ。動機は盗難をでっち上げて、私に罪を着せてやりたかったとのことだった。義母はリビングのソファーに力なく座りながら話を聞いている。警官は話し終わった後、義妹の部屋を捜査した。捜査の結果、私のハンドメイド雑貨や他にも盗難と思われるものが義妹の部屋からわんさか出てきた。盗難届を出されていたものは、これのことでしょうか？警官が私に聞いてきた。私は亡くなった雑貨の盗難届を出していたのだ。そう、これです。あ、こっちのも。私が作ったもので、ネットで出品して買い手もついていたものです。どうやらこういうものを取って自分でネット販売もしていたみたいなんですよ。警官は言った。許せない。私の作った雑貨を勝手に売りさばくなんて。しかも二重に出品したことになってしまっている。重大なルール違反だ。私に罪を着せるために義母のお金を盗んだり、本当に悪質極まりない。よく思われていないのは前々から承知していたが、こんなことまでするとは。私は怒りで手が震えた。しかしその時にさらに信じられない言葉を聞いた。盗難届ってどういうこと？やっぱりあなた、義妹が取ったって疑っていたのね。身内なのに信じられない。でも実際に盗んでいたじゃない。私がそう口にする前に。身内なんだから許すのが礼儀でしょ？通報したり、盗難届を出したり。あなたって本当にひどい人ね。常識を疑うわ。ひどい人、常識を疑う。なぜ被害者の私がそんなことを言われなければならないのか。私は耳を疑った。義母は警官にもたしなめられたが、私に向かってその後も暴言を吐き続けた。私は怒りを通り越して、体の力が抜けていくのを感じた。この人たちは私の身内などではない。その時、夫が帰宅してきた。表にパトカーが止まっているのが見えたけど、何かあったのか？夫はパトカーを見るなり駆け込んできたようで、息を切らしていた。夫の顔を見て、この人は確かに私が選んだ大事な家族だが、その親や妹とは家族にはなれないとはっきりと思った。夫は状況を把握すると心底驚きショックを受けたようだが、
誰かが怪我をしたとかそういったことではなくてよかったと言った。そして夫にとっては血がつながった妹が警察に連れて行かれたわけだが、通報した私を責めるようなことも一切言わなかった。そうして義妹は窃盗罪に問われ、動機や内容が悪質だったのもあり、情状酌量の余地もなく刑務所行きとなった。私の訴えにより、私たち夫婦は義実家の離れを出て引っ越すことにした。今回の義妹の起こした事件で、夫は私にしきりに謝ってきたが、義母からはそういう言葉は一切聞かれなかった。義母は最後まで、家に住まわせてあげたのに、今夏の家族を通報するだなんて、信じられないわ。まゆみが家事をしないから、嫁に手伝わそうと思ったのに、仕事だなんて言って好きなことばっかりして、ちっとも手伝わないし、とブツブツ言っていた。しかしそんな義母も現在、近所からの白い目で、外に出られなくなるほど疲弊しているらしい。実は義妹は近所でも盗みを働いていたらしく、部屋の捜索で近所の人の高価な楽器やアクセサリーなども見つかり押収されていた。暇だった義妹は近所をぶらぶら歩きながら金目のものを置いている家やガードが甘い家をリサーチし、盗みを働いていたようだ。やっぱりまゆみちゃんは甘やかされすぎたのね。いつまで経っても小さい子供みたいだったし、いいことと悪いことの区別をちゃんと教えていなかったのかしらね。と近所の人から絶えず陰口を叩かれているらしい。義妹が自宅に戻ってきたとき、ここに住むのは難しいだろう。私たち夫婦は引っ越して新しい生活を始めた。夫の出勤できる範囲で義実家からなるべく離れた場所。その後義母とは連絡は取っていないが、気持ち的にもなるべく遠くに行きたかった。義実家に引っ越してからすぐにまた引っ越すことになり、体は疲れていたが、精神的疲労から解放され、心は軽くなった。新居に移って4ヶ月が経った後、夕食の時に夫はまた謝ってきた。あの時は嫌な思いさせてごめんな。母さんもまゆみを甘やかしすぎたのが悪かったってどうしてわからないかな。あなたが悪いんじゃないよ。もう謝らないで。それよりこれ見てよ。私は義実家を出ることでストレスから解放され、体調も良くなっていた。そして、ついに、妊活の成果があった。私がそっと母子手帳を差し出すと、つまなさそうな夫の顔に笑顔が広がった。新しい生活、新しい命。これから頑張らなくっちゃね。私も笑顔を見せた。